皆様改めましてこんにちは。私今、成田空港の第一ターミナル北ウィングにおります。本当はですね、昨日 ANA の便でクアラルンプールからシンガポールに戻る予定でしたが、皆様ご存知のようにですね、台風15号が直撃しまして、陸空ともに交通機関は大荒れでございました。で、まあいろいろありましたけれども、私はですね、ANA のビジネスクラスクアラルンプール行きはもういつ振り返られるかどうかも全く、予定が立たないということで、仕事にも影響が出ますので、そちらの方はですね、後日払い戻しをして、で、別途、片道手配しました。手配したのがですね、ベトナム航空の、303便のビジネスクラスで、ホーチミン経由で、シンガポールに向かいたいと思います。いまだやはりですね、空港内自体はごった返しておりますけれども、まあそうですね、今日終日ごった返すでしょうね。おそらく、こちらは北なんですけど、おそらくですね、南はですね、もっとごった返してるんじゃないかなと思われます。はい、ではですね、今からチェックインしたいと思います。はい、そういうわけでチェックイン終わりまして、中に入っていきたいと思います。まあなんかスムーズでしたね。僕はあのベトナムエアライン初めてなんですけど、結構あのなんて言うんでしょう、ビジネスのお客様優先っていう感じですね。もともとプライオリティレーンは3つしかなかったんですけども、チェックインの時ですね。でも最初ビジネスのお客様だけ通して、で、まあ、6レーンぐらい使ってましたね。ビジネスのお客様、まあ、先にビジネスのお客様を完全に通してしまうというような感じでした。非常にありがたいですよね。でなわけで、まあ、あの昨日もですね、九州から成田からアクアラルンプール行こうと思って、チケットも投資で出てたんですけど、あいにくはあの、ね、欠航ということだったんですが、まあ、今日は行けそうですよね。1便だけですかね、12時の便が欠航になってますけども、1便だけ欠航で、それ以外は飛んでそうですね。遅れもなく飛んでそうです。私が乗るのはこちら15時25分発VN303 便となります。全日空とのコードシェア便で、全日空のマイルもたまります。はい、では中入っていきたいと思います。で、まあ、昨日はですね、成田に到着してから飛行機乗り遅れるかもと思って走っていったら、実は、搭乗手続き見合わせみたいな表示になってましてですね、まあ、いろいろそういう動画も撮ったんですけど、で、まあ、結局ね、待ちに待って待ち続けて結局欠航だったんですよね。で、気持ちよく今日出発したいので、それはそれで、まあ、いいのかなと思います。ちょっとね、出費かさみましたけどね、片道だったので出費かさみました。1800シンガポールドルぐらいしましたけれども、まあ仕方ないです。その代わり楽しい動画をアップできたらなと思います。はい、デルタラウンジ入ってまいりました。おー、広いですね。なかなか広いです。
なんか落ち着いた空間という感じで素晴らしいですね。はいはい。てなわけで取り急ぎ取ってまいりました、まあ、ペペロンチーノのようなやつとマカロニグラタンかなみたいな感じのやつですかね。それと肉団子とシューマイです。でやっぱりビールです。じゃあいただきたいと思います。とりあえずビールからいただきます。いやよく冷えてます。うまいっす。シューマイ食べちゃいましたけど、うん、シューマイも美味しいです、はい、で続いてペペロンチーノのようなものいただきます。うん、ちょっと茹ですぎですね。かなりやわめんですね、はい、まあ、味がしっかりついてます。で続いてマカロニちゃんいただきます。うん、あこれ美味しいですね。シソが効いてて美味しいです、うん、個人的には好きですねこれ。で、あのホットミールはですね、この4種類プラス、カレーライスがありましたね、まあ、カレーライス、まあ、最後にちょこっと食べれたらいいかなとは思ってます。じゃあもうしばらく楽しみたいと思います。皆さん今私あのお酒2杯目飲んでるんですけど、このワイン美味しいですよ。ブルガリアのワインって書いてありましたけどね、これ個人的におすすめでございます。はいはい、これがですねデルタのカレーでございます。香りすごくいいですよ、まあ、食べられた方多いとは思うんですけど、やっぱとりあえず香りだけはですね、香りだけって言ったら失礼だな、香りは間違いなく ANA のカレーよりはいい匂いがします。いただきます。僕結構好きですね。であとご飯が結構美味しいご飯ですよね。これちょっと柔らかいですけど美味しいご飯使ってます。お下げしてもよろしいですか。はい、美味しいご飯使ってるんじゃなくて美味しいお米を使ってますね。はい、美味しいです。うん、非常に美味しくいただいております。はい、そういったわけでぼちぼちラウンジを後にしたいと思います。デルタのラウンジはすっごい広いっすね。入り口入って両側に展開されてます。すんごい広いっす。まあ、簡単に言いますと、まあ、そこがね、ここが入り口なんですけど、この奥にもですね結構広がってますよね。すごく空間広く感じますね。本当広いな、本当に広いですね。逆サイドにもおそらく
フードコーナーが、ね、あちらにありますね。はい、素晴らしい。結構好きですね。やっぱりあの同じアメリカ系ですけど、ね、ユナイテッドというよりは、うん、なんか良さそうな感じです。はい、いい感じです。で、まあ、食べ物はまあね、好き好きだとは思うんですけど、まあ僕はまあ ANA と大差ないというより全く同等だと思いますね。はい、ANA の子がすごいとかいうのはあんま感じてない人なので、まあ、JAL が少し日本のラウンジの中ではですけど、日本のラウンジの中では JAL が少し、まあ、食事ちょっと美味しいかなみたいな感じで、あとは空間の使い方とかは僕はこのデルタ好きですね。 ANA の空間の使い方も好きですけど、どっちかというとここのなんか木目の木の香りがしそうな感じの、ね、デザインは僕は好きですね。すごく高評価です。高評価ですってなんかちょっと偉そうに言っちゃいましたけど、好きなラウンジですね。はい、てなわけで、間もなく登場開始かな。なんかカメラが曇っちゃって嫌な感じなんですけど、15番ゲートですねに向かいたいと思います。ではですね、離陸して約1時間ほど経過しました。機内食のスタートとなります。先ほど食べましたあの前菜の盛り合わせみたいなやつですね。あれ美味しかったですね。あの何の動画も撮らずに食べちゃったんですけど、あれ美味しかったです。あの非常に素晴らしいなと思いました。続いてこちらですね、エビとカニのサラダとカモ、野菜をカモで巻いたやつですね。あれ、あとこれはちょっとわからないですけど、いただきたいと思います。美味しいですね。赤ワインに合います。美味しいです。で、スープですね。マッシュルスープ、マッシュルームスープね。
味しいですね。あの味は美味しいので、まあ、もうちょっとあったかい方がいいかなと思います。でも味美味しいです、うん、濃くてナイスですね。続いてはまあサラダはサラダだと思いますが、美味しくいただいております。はい、続いてこれいってみましょう。もやしとピーマンと、あ、下ナスビですね。あー崩れちゃった。いただきます。美味しいです。今も美味しかったですね。ナスビ冷たいサラダみたいなやつですね。野菜美味しい。続きまして野菜を巻いたカモのローストでしょうね。はい、うん、野菜をカモのローストで巻いてドライドトマトと一緒に食べましたけども、これも美味しいですね。はい、で今ガーリックブレッドが参りました。はい、まあ、ガーリックブレッドは普通かな。普通まだ食べてないですけど、ちょっといただきたいと思います。いただきます。そうですね、まあ、ガーリックブレッドはあれかな、うん、あのごくごく普通と言いますか、結構今ねガーリックブレッドね、どの航空会社もビジネスクラスは出す傾向にあると思うんですけど、うん、ちょっとバターつけた方がいいかなって感じですね。ちょっと薄めです。はいはい、こちらやってまいりました。牛ほほ肉のシチューでございます。うん、見た目もいいですね。美味しそうです。非常にうまそうって感じですね。ちょっといただきてみます。結論から申しますと、私はこの料理大好きですね。これ美味しいです。美味しそうな声で話してないと思うんですけど、これ美味しいです。めちゃくちゃ柔らかいです。お肉も味付けもちょうどいいですね。ビーフシチューですね。はい、非常に美味しくいただいております。うん、うまい。そこからの赤ワイン、
最高です。まああのごめんなさい、手を邪魔しました。あのね、ANA さんとかのようなその和牛のっていうようなものではないです。確かにないですけども、まああの赤身のねお肉をじっくり煮込んだんだなっていう感じの味と柔らかさですよね、うん、美味しいです。はい、雲が黙々と、はい、デザートを持ってきていただきました。だいたい5種類ぐらいかの中から選べるという形になってまして、なんかあれですね、何種類でも選んでいいですよみたいな感じでした。結構太っ腹でございました。こちらが、ミルクティーアイスですね。でこちらがラズベリーのケーキとなります。ちょっといただいてみます。さあいただきます。硬すぎずちょうどいいですね。お、おいしいではないか。おいしいですねこれ。思った以上にミルクティーです。うん、おいしい。デザートも美味しいなぁ。いや、ベトナム航空、まああの結構ね、あの機内食美味しいですって書かれてる方見受けられたので楽しみにはしてましたけど、うん、想像以上に素晴らしいなと思います。はい、デザート楽しんでましたらリキュールのサービスが来ました。コニャック、デザートタイムですからね。確かにコニャックのちっちゃい可愛いボトルが来ましたね。なんかこういう本当、ね、小さなことかもしれないですけど、こういう心遣い僕好きですね、うん、食事に合わせたお酒の提供ってね、あの勧められることはあります。あのもちろんね、全日空も ANA も JAL もね、あのお酒勧めていただけるんですが、こういうこう洋酒をね進めるというところ外資系ならならではでいいなと思います。はい、しかしまあよくよく考えるとコニャックなんてですね、まああのデザートにコニャックっていうのは知ってますし、まあたまになんかね人から連れて行ってもらってしたことありますが、何年ぶりですかねコニャック飲むの。少なくとも4年は空いてると思いますね。ではいただきます。ほんとちっちゃいグラスです。可愛らしいグラスです。うーん、久しぶり。聞くね、聞く、これやっぱり、うん、久しぶり飲みましたね。この食堂を通る時のとした感じが何とも言えないですね、うん、それとデザート、まあ、ほとんどなくなっちゃったんですが合いますね。コニャック好きです。
はい、最後にですね、ちょっとチーズをお願いしてみました、カマンベールとブルーチーズと、あとこれ何チーズですか、まあ、普通のチーズですね、もうちょっとお願いして、最後ワインがちょっと余っちゃいましたので、これで、機内食を締めたいと思います。どうなんでしょう。とりあえずは切りやすいので普通のチーズを切りたいと思います。おいかがなもんでしょうか。まあ、チーズでまずいっていうのはないと思うんですけどね。あ、濃い、あ、チーズ美味しい、これ美味しいです。このチーズ何チーズっていうんですかね、こういうの一般的に見ますけど、うん、うんっていうか久しぶり食べたからかな、えらく美味しく感じます。もしくはね、歴史的背景もあるのでやっぱりベトナムとフランスというね、歴史的背景もありますので、美味しいチーズが手に入るのかもしれないですけども、とにかく美味しかったですね、今のチーズ。続きましてカマンベールでございます。これはね、言わずと知れたというところ。うわー、しまった、ちょっと片手じゃ切りにくいっすね。ちょっとハード系の部類に入るとは思います。で、あと意外に塩気がこのカマンベールはありません。あっさりといただけますね。はい、あんまり塩を感じませんので、まあ、逆にこちらの先ほど食べた最初に食べたやつの方が塩気は感じましたので、まあ、バランスとしてはちょうどいいかなと思いますね。はいはい、続きまして少々若干おいにいがあるするものをいただきたいと思います。ブルーチーズ、何の缶の言って頼んじゃうのがブルーチーズですね。なんか決してめちゃくちゃうまいと思ってるわけじゃないんですけども、おいにいつきなんでですね、古い言葉で言うならそういう話なんですが、あの言葉なんですが、うん、でもなんかやっぱ頼んじゃうんですよねブルーチーズって。はい、いただきます。あ、でもこのブルーチーズはまだ食べやすいですね。機内食にで出てくるブルーチーズの中では食べやすいです。あの僕が一番きつかったのはあそこ、あそこというかあのそのそんなに食べてないですけどね、そんなに食べてないですけど、あのスカンジナビア航空サスですね、サスのブルーチーズは結構臭かったです。なのでそれに比べるとまだ優しい方かなと思います。まあ逆にあのブルーチーズ好きの人ってあの臭けりゃ臭いほどいいみたいな人も中にはいるので、そういう方々にとってはちょっと物足りないかもしれないですね。僕はちょうどいいですね。ベトナム航空チーズも美味しいです。てなわけでですね、まあ、ラウンジから引き続いて飲んでますので、さすがにお酒はこの辺で一回ストップしようかなと思っております。でこのチーズもね、総じて美味しかったですけど、まあ、実はあの機内食の提供サービスが始まったとき、私ちょっと学士というかコックリ来てたんですね。でコックリ来てて、
おそらく開始して3、40分経ってからかな、多分それくらい経って、まあ、偶然起きて、急いで食べたわけじゃないですけどね、もう私の目の前にアペタイザーが並んでたので、それ急いで食べたみたいなところはありましたけど、ただ全体的に申し上げますとベトナム航空の機内食、大変満足いたしました。まあ人それぞれ評価っていうのはあると思うんですけど、もし私がですね勝手に、私のですね、シンガポールライフというので、満足度ランキング、ビジネスクラス満足度ランキングをつけるとすればですね、5本の指に入ってくるかなみたいな感じですね。美味しいです。豪華な食材というか、例えば原料が高くてとかそういう食材はですね見受けられませんでした。基本的なビジネスクラスによくある食事というような感じなんですけども、一個一個がですね美味しかったですね。味付けもちょうど良かったですし、でお酒の種類とかではですね、そのやっぱり日系にはかないませんし、例えば、シンガポールエアラインにもかなわないと思いますし、まあエバー航空よりも、お酒の種類とかはですねもしかしたら下かなとは思うんですけど、ただ料理に関しては例えばエバーだとかよりも美味しいんじゃないかなと思いましたね。タイ航空の短距離路線ですね、まあ、例えば日本であるとか、まあ、アジア路線のタイ航空とかの食事よりも、一個一個丁寧に作られてて美味しかったですし、エヴァーも僕の中ではまずまず評価が高かったんですけど、いやこれはちょっとベトナム航空軍配上がるんじゃないのみたいなところまで来てますね。はい、なので今回結果的にね、いろんなことがあってベトナム航空に乗っておりますけども、なんか経験できてよかったな、体験できてよかったなというふうに思います。はい、で昨日からほとんどちょっと寝てないというのもありますので、一回ちょっとねこれ食べ終わって仮眠を取りたいと思います。はい、それでですね、実はこの後機内食の後私ですね前日寝てなかったというのもありまして完全に爆睡しました。で気づいたらですね、もう着陸の 2,3 分前みたいな、まあ大げさですけどもそんな感じになってまして、動画を撮るのを完全に忘れておりました。で、なおかつですねこの動画がですねもうすでに30分ちょっと超えてしまっているということもありますので、一旦ですねシンガポールに戻る、袋編はですねここで1回パート1として、仕切らせていただいて、パート2としてですね、ホーチミンからシンガポールのベトナム航空のビジネスクラスをご案内させていただきたいと思います。大変申し訳ございませんけど何卒ご了承いただきたく思います。皆様の役に立てればいいなと思って撮っておりますけれども、もしね、この動画を気に入っていただいてまた、ホーチミンからシンガポール編、ね、見ていただけると幸いでございます。どうもご視聴ありがとうございました。